今日紹介する作家は林芙美子。日々書き溜めていた日記をもとに書かれた、著者自身を主人公とする日記小説です。林芙美子、放浪記。貧困にあえぎ、食と住居を転々とした著者の日記をもとにした作品。貧しさや希望のなさが書き連ねられていますが、その内容は決して悲壮なものではなく、行間からは著者の明るいバイタリティとユーモア、そして鋭い素敵な感性が溢れています。10月某日、一尺四方の四角な天窓を眺めて、初めて紫色に澄んだ空を見たのだ。秋が来た。コック部屋でご飯を食べながら、私は遠い田舎の秋をどんなにか恋しく懐かしく思った。秋はいいな。今日も一人の女が来ている。マシュマロのように白っぽい、ちょっと面白そうな女なり。ああ、嫌になってしまう。なぜか人が恋しい。どの客の顔も一つの商品に見えて、どの客の顔も疲れている。何でもいい私は雑誌を読む真似をして、じっといろんなことを考えていた。やりきれない。なんとかしなくては。全く自分で自分を朽ちさせてしまうようなものだ。冷たい涙が不甲斐なく流れて、泣くまいと思ってもせぐり上げる涙をどうすることもできない。なんとかしなくてはと思いながら、古い蚊帳の中に樺太の女や金沢の女たちと三人枕を並べているのが、私にはなんだか焦点にさらされたナスのようで眩しかった。10月某日、少しばかりの小遣いがたまったので、久しぶりに日本髪に結ってみる。たっぷりと水を含ませた瓶出しで前髪をかき上げると、ふっさりと前髪は額に垂れて、違った人のように私も美しくなっている。鏡に色目を使ったって、鏡が惚れてくれるばかり。こんなに綺麗に髪が結えた日には、どこかへ行きたいと思う。どら焼きを買ってみんなと食べた。今日はひどい嵐なり、雨がとてもよく降っている。こんな日は寂しい。足が石のように固く冷える。お菓子会とかでも何でも、なんか作った方が良かったのかなって、なんかみんな超アイドルって感じになるじゃないですか。ステージ出ても超素だからボケってしてるんですよ、いつも。もうこんにちは、柏木菜です。よろしくお願いします。無理です、私も。